はい、こんにちは。まえちゃんねる前原です。今日はこちらとこちらですね。仮面ライダーエグゼイドのデラックスマイティクリエイター VRX ガシャットとデラックスハリケーン忍者ガシャットです。はい、こちらはですね、2017年8月5日、本日から公開の、劇場版の仮面ライダーエグゼイドトゥルエンディング、に出てくるガシャットですね。はい、早速映画も見てきました。うん、面白かった。うん。ちょっとね、パパほろっときたところもあった。うん、A ちゃんは大丈夫だった？うん、ほろっと来なかった？うん、あ、そうですか。入場特典のキューレンジャーのライセンスと、あとぶっ飛ばソウルメダルももらってきましたんで、これも見ていきましょうか。はい、まずこっちから行こうか。うん、はい、カードはこんな風になってますね。うん、リベリオンキューレンジャーって書いてあるね。ここにラッキーでシシって書いてあります。うん、裏側はこのキューレンジャーのマークがあるね。うん、2枚目がフォーソルダーだね。うん、剣って書いてありますね。はい、王と書いてあります。うん、裏は一緒ですね。うん、それでこのぶっ飛ばソウルメダルなんですけど、エイシン君がね、我慢できなくてもう一つ開けてしまいました。こちらが出ましたね。うん、エグゼイドのクリエイターゲーマー、そうだね、これが出ました。うん、はい、なのでもう一つはエナジーアイテムのセーブが出れば OK なんだよ。うん、それが出てほしいので今から開けたいと思います。お願いします。おお、はい、こちらがエナジーアイテムのセーブですね。うん、エグゼイドって書いてあるんで、これ劇中も登場したもんね。うん、こんな感じ。いいじゃん。どうだ、よかった、2枚出て。よいしょ。はい、ということでこちらがマイティクリエイター VRX ガシャットですね。うん、こうかっこいいね。すごいかっこいい。うん、この辺がクリアパーツでできてますね。うん、はい、裏側はこんな風になってる。はい、かっこいいじゃん。すごいね。いいね。うん、いつもは普通のクリアパーツなのに、今回はちょっと青っぽくなってる。あ、そうだね。うん、うん、ちょっとクリアブルーな感じだね。そしてこちらがハリケーン忍者ガシャットですね。うん、まあ、これは普通のガシャットだね。うん、表側が紺色で裏は白になってます。はい、うん、じゃあそれぞれ絶縁シート取ってください。はい、せーの。じゃあまずはマイティクリエイター VRX から聞いてみましょう。はい、おお、次は、あ、続いてハリケーン忍者聞いてみましょう。はい、ハリケーン忍者。でもう一回いくね。はい、ではゲーマードライバーで聞いてみましょう。はい、開くんだね、これきっと。うん、そうだね。こう夏だね。うん、ああ、で、あれっぽいんだよね。なんか仮面ライダークロニクルっぽい音なんでね。うん、ジョーンとかね。うん、ちょっと違うよね。スロット2にセットしてみましょう。はい、あ、ごっちゃでは決め技スロットホルダーで聞いてみましょう。はい、続いてガシャコンブレイカー。では続いてハリケーン忍者いきましょう。はい、ハリケーン忍者。これ普通だね。うん、
ドン、チュじゃあスロット2側に入れてレベル3の音声聞いてみようか。うん、はい。はい、じゃあ久しぶりに変身対決やっていきたいなと思います。レイジン君、ハック生きたよ。はい、じゃあ頑張って。はい、患者の運命は俺が変える。変身患者の運命は俺が変える。変身いい感じだね。最初の変身ポーズ決まってたね。うん、オッケー。じゃあ次はパパかな。うん、はい、じゃあパパもハク行きました。はい、フーマはハク着てなかったけどね。うん、変身。皆さんこんにちは。お久しぶり。仮面ライダーエグゼイトの無敵ゲーマーです。なんでハリケーン忍者ガシャットに無敵ゲーマーになっちゃった？あれ？間違えちゃった？うん。はい、ということで今回は仮面ライダーエグゼイトのデラックスマイティクリーター VRX ガシャットとデラックスハリケーン忍者ガシャットでした。はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思った方はぜひ高評価ボタンを押してくれ。はい、そしてぜひお友達にも教えてくれ。教えてね。それとチャンネル登録もよろしく。よろしくね。ということで今回は以上だ。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。